った。コメント欄も固まっちゃった。ダメだな、やっぱり。ダメだ。あ、動いた動いた。けど。先週、土曜日の昼公演で一緒に行った初めての女の子がアイピにインピハートもらって悶絶してました。マジ？ね、調子が悪いみたい。いつも悪いけど。いや、まだお風呂上がり、お風呂入ってないけど、今日、本当にね、メイクもしてなくて、ドスッピンだから、ちょっとね、さらせる顔面をしてないんだ。お見送りでハートもらって、完全に落ちました。ほんまか？とか言ってかもしれん。あ、お話し会行きますって。ありがとう、嬉しい。そう、なんかリアルお話し会のなんか落選報告がすごい多くて、ありがたいというか嬉しい。ありがとうございます。そう、あの千秋楽見てました。宝塚の花組さんの今日は宝塚の大劇場の方を観劇しに行って、今日は東京の宝塚劇場の千秋楽を配信で見てました。追加あってほしいな。なんかもともと四部制やった分、なんかやっぱり三部制になって悔しいっていうのもあったし、ナンバトルの結果のあれっていうのは分かってるけど、なんか後輩も同期もみんな四部に追加されたりとか、他にもどんどん部数追加されてる子がいっぱいおったから、なんかその分悔しいなと思って、いいかしてほしいけど、わあ、サギリセイナさん、ルローニケンシン見てないわ。ルローニケンシン見てない。でもある気がする、ビデオ探してみる。あるかも、もしかしたら。ある気するな。なかったらごめん。これで話し会で上手リクエストあり小声でならいいよ。横の人に迷惑かけちゃうかもしれないから、小声ならいいよ。恥ずかしい。
きだめしポーズして撮った写真を DM したんだけど、見た見たよDM、 インスタの DM 全部見てる。うわ、なんかすごい赤いペンライト。オンライン初めてなので楽しみです。うわー嬉しい、楽しみですね。それは昨日公園、昨日公園行ったけど、昨日見つけてくれたんですか、愛花のこと。嬉しい、ありがとうございます。隣のペン、レン、どれなんだろう。USJ 詳しいんですね。いやでもあのー、やつ中井と大吾をくどく夜出させてもらうにあたって初めてこんなにユニバについて勉強したっていうぐらい勉強した。ノートにめちゃくちゃいろいろ書いて、初めてこんな勉強したっていうぐらい勉強した。劇場入るとどこ行っても見つけてくれるのすごいなっていつも思ってますあれ、自分のうちわとかペンライトとか持ってくれる人、持ってくれてる人、どんだけ遠くても見える。当たったから行きます。うわ、はじめまして。最近よくリプとか送ってくれる。はじめまして、嬉しい、楽しみにしてるね。ダラダラしてるから明日の、早く明日の準備しようって言ったし、でもまだ愛かも、何も明日のことしてないから大丈夫、一緒にダラダラしよう。舞台からうちわって結構見えるもんね。結構見える。リアルお話し会のオンラインを初めて、うわありがとう、楽しみだね。うわあやむくん、クマだ、クマありがとう、こんなドスッピン配信にありがとう。あむくん、クマクマクマ、今日何時まで配信。でもね、ちょっとやらないけんことがあって、長時間はできんかもしれんけど、はあ、あくびが止まらない。いやなんか最近さあ、そう、何ぐらいしなきゃいけない。最近さ、モバメとかツイッターとか、なんかありとあらゆるところでさ、なんか宝塚の話しかしてなくて、なんか自分の趣味の話なんだけどさ、完全に自分の好きなことの話なんだけどさ、それをなんていうの、共有したいというか、共有したくてというか、自分のその話を誰かに聞いてほしくて、自分のその思った感情を誰かに聞いてほしくてさ、ずっとなんかその話ばっかりしてるけど、皆さん聞いてて楽しいかなってちょっと心配もある。
この場面撮り始めた、ありがとう。公演きっかけに自分、愛香ちゃんのお話し会撮ろうかなと思ってます。ありがとう。待ってる待ってる待ってる会いに来て。嬉しい、めっちゃ嬉しい。いっぱい話すわ、じゃあこれからも。うわ、マヒルンだ。マヒルン、マヒルン、クマありがとう。クマヒルンありがとう。2週間ぐらい携帯離れして、そうなんだ。次申し込むね、ありがとう。なんかめっちゃ浮かべてる。ハロウィンコスはお楽しみです。初めてお話し会に行ってもいいですか？来てください、来てほしい。初めましての方いればいるほど嬉しい。あ、めっちゃ外からの声が聞こえてしまう。わあ、しのちゃんもくま、しのちゃんもありがとう。くま、ありがとうございます。家でもマスクするの？いや、ちょっと今日すっぴんやからマスクしてるだけで。うわ、白米さ、なんだこれは、提灯か、爆弾。ありがとうございます。白米さん、よく公園来てくれる。ワイモンも見に行きましたよ、ゆうかさんとまなちゃんが出てるやつ、めっちゃ良かった。打ち上げ花火なんか爆弾じゃなかった。なんかその縦のシーンがすごくて、迫力がすごくて、なんかこの間の開かずの間の時に軽く立てさせてもらって、めっちゃ楽しくて、それが。でもほんまにちょっとだけしかできひんかったから、本格的にやってみたいなと思ってて。なんか改めてなんかそのやつを見て、改めて縦芝居、本気の縦芝居してみたいなって思いました。妹が物を落としました。開かずの間の縦の練習期間どれぐらい？そんなになくて、本当になんかいろいろあって時間がギリギリだったんですよ、すごい。だから縦も一旦後回しになって、うわ、みのりちゃんも、あ、テレビ出演お祝いのクマあって、ありがとう。みのりちゃん、クマありがとう。だから縦もほんまに全然時間ない中でやったから本当に難しかったですけど、チュチュちゃんと2人でもね、チュチュちゃん、石塚あかりちゃんです、チュチュちゃんとほんまに2人でもうひいひい言いながら、ルミちゃんに、中村ルミちゃんに教えてもらいながら、チュチュちゃんと2人でこのタイミングで私がこう行くのでみたいな、あ、わかりました、じゃあ私がこのタイミングでこっちに体をみたいな、ひひひひ言いながらも、すごい楽しかった。盾
体が動きを覚えたら覚えたらすごい楽しかったし、覚えるまでは大変やった。降りたひまりちゃん、降りたひまりちゃんです。あれ、降りたひまりちゃんって読むんです。ひまりかわいいよね。なんかすごい幼くて、顔が、お顔がめっちゃかわいい。映画出るらしいので、皆さんちょっとインスタ見てみてください。ひまりの映画出るらしい。月岡さんも出会うみたい。葵ちゃん、葵ね、葵も可愛いよな。葵とは今も LINE してるわずっと LINE してる。葵、葵可愛い。葵のね、口角を片方だけ上げる演技がすごい好きやったな。首が止まらない。日常生きてても一生あくびしてる、ほんまに。私もエピと LINE したい。いいよ、QR 教えるわなんでだよね、広告。そう、久しぶりの休みでした、今日。久しぶりの休みはすごくいい。あ、久しぶりの休みでもないか、久しぶりに家にいた日。アンジュは何だろうな、舞台の話が好きだと思う。宝塚も見に行ったし、その日も休みだったから行ったし、久しぶりにお家にいた日やな、今日は。お家にいながら宝塚を見るという、なんとも素晴らしい休日を過ごした。何ぐらい忘れた宝塚でおすすめのお店ですか。お店がいついろいろあるんですけど、なんかだっけな、牛乳屋さんみたいなのがある、宝塚の。買ったことないけど買ってみたいって思ってる。何ぐら考えながらいろんな話しよう。じゃあ、親戚いらっしゃるんですか、宝塚に。すごっ。何組ですかこんな踏み込んだ話聞いちゃいけんな。すごい、宝塚愛してます。花組大好き。もう空組も見に行ったけど、この間めっちゃ良かった、本当に。ハイアンドローどんな感じになるんやろうと思っとったけど、宝塚でハイアンドローって。あ、そうそう、劇場までの道にね、ありますよね。ハイアンドローめっちゃ良かったな。愛花好きやった、演出が。演出すごい好きやった。映像の使い方とかが好きだった。終わり方も好きだった。え、ことぶきつかささん、お、昔からそんな、すごっ、ことぶきさん、もう私の初めてのごひいき様の大空雄一さんがいらっしゃる時から空組の組長さんじゃないですか。すごっ、すごっ。バカ、声が、今日あんまり声出してないからちょっと低いんよ。
え、すごいですよ。もう何10年以上前から空組の組長さんですよ、ことぶきさん。すごっ。ええー、仲良くしよう。ごめんなさい、そんな下心ないです。すごっ。すごいな、すごすぎる。それ立ち使わさせるのか、すごいな。いや、マジ比べ物にならんよ、そんな相方。立ち司さんもか、そっか、姉妹だ。すごいな。うわ、湯川学さん、熊二つも、うわ、ありがとうございます。ありがとうございます。いつも、昨日も公園来てくれてた。昨日か。宝塚牛乳ってプリン、多分牛乳、あ、そう、牛乳プリンとかあるところ。水川玲さん、え、わかる、マジすごい。水川玲さん大好きなの、本当に。何が好きなんだろうな。でもなんか、その今日の千秋楽の配信見てても思ったのは、なんかこう言葉選びが本当に素敵だなと思って、本当に素敵な言葉選びで、なんか話し方とかもすごい、なんかすごく、なんかもう、なんていうの、本当にお育ちがいいんだろうなみたいな話し方をされるから、本当にめちゃくちゃお育ちいいんだろうなみたいな話し方とか、なんかこうやっぱ言葉の選び方もめっちゃ綺麗やし、でも数の時もすごく好き。数というかね、だし、なんかそのさ、蛍光馬風景とかのやつも好きだし、そう、光って書いてレイって読むんですよ、レイ様。次はの宝塚劇場歌方の恋っていうね、私がもうめちゃくちゃ好きな演目なんですよ。再演なんですけど、めっちゃ好きな演目なんですよ、歌方の恋。それを大好きなレイ様がされるっていうのがもう本当に楽しみで、多分幕開いた瞬間からめっちゃ泣くと思う。もう絶対見に行く、チケット取れますように。絶対行きたい、歌方の恋。大好きすぎて、ほんまにカラオケ行ったら絶対歌うもん、歌方なあ。こないださ、一緒にカラオケ行った時にさ、歌方の恋の映像アイコ見せたよな。あれ歌方の恋だっけ。うん、そう、それぐらい好きなんでする。道明寺めっちゃ好き、レイ様の。めっちゃ明るい、めっちゃ明るい、道明寺大好き。あれやばいね、めっちゃ明るいわ。
いや、いつも観劇行くときは基本ママと行きますね、相川。ママの影響で宝塚好きになったから。ママと一緒に行きます。道明寺って花壇、そう。花壇を宝塚でやってて、めっちゃ前に、何年か前に。その時の道明寺を礼様がされてたんですよ。めっちゃかっこいい。相川さんが通るのめっちゃ好き。楽しいよ。なんか宝塚を好きになったのが初めて好きになったのが何年も前で、10年前ぐらいで、ね、久しぶりにこんなに宝塚の何世界に深く、え、なんていうの、宝塚のを久しぶりにこんなにいっぱい見てると、もう楽しくて仕方ない。やっぱり好きやなっていうなってる。なんか小学生の時に好きになったものって永遠っていうのをこの間友達に聞いて、で、あ、確かにと思った。だいぶ長い期間離れてたけど、ほんまに小4の時に大空雄一さんが対談されて、でもほんまにそっからだいぶ長い期間離れてたけど、その離れてる間にもほんまに数回だけやけど観劇行ったりとか、なんかビデオ見たりとかはずっとしてて、ビデオはほんまにずっと見てた。でも感激はほんまに数回とかやけど、そうしてて、で久しぶりにこのちゃんとまたひいきさんができて、そう、どっぷり使ってどっぷり浸ってってなって、また再びこう何十年か越しにこんなにも熱を、めっちゃ楽しい。よいしょっと、何グラするか。若い世代のファンって多いですか？私がですか？あ、喉鳴った。また乗った。行ってみたくなる。え、本当に行ってみてください。絶対ハマる。うわ、嬉しい。 NMB がそれだよ。犠牲に、ね、が好きだったけど IP にハマって戻ってきて、え、嬉しいな。ありがとうね。これからもそばにいてね。うわ、湯川まなぶさん、また熊田、ありがとうございます。湯川まなぶさん、ありがとうございます。入団したらとか芸名とか考えてみたことありますか？全然ありますね。それこそもう小学生の時に宝塚入りたいとか、こんな芸名にしようとか考えてた。うわ、セブンオブナインさん、熊タワー。しかもちょっと待って、 ありがとうございます。
エブドボナインさん、クマタワーありがとうございます。ありがとうございます、いつもくださってありがとうございます。昨日かも公演来てくださって、なんぐら、なんぐら、景品なんなんだ、なんぐらどうしようかな。4番のさ、4番でさ、先着順特典生写真とかあかん？どんな芸名つけてたって、もう覚えてないや、小学生の時だから。それにしよう、自分で言って気に入っちゃった、やばい、すぐ決まった、ごめん、誰の意見も聞かんくて。あーえい、あ、見えてやばいもんはなくてよかったよ、行儀の悪い自分の足しか映らなかったよ、ありがとうございますじゃないね、変態、行儀の悪い足しか映らんかったわ、ごめん、誰の意見も聞かんくて。ツイートした。そう、若干こういう感じにしようかなとは思ってたけどな。ただいま、おかえり。他にはもう聞かず決めとりました、マジ。声で起きた、本来は自分で考えるもんじゃないの、あ、そうなんや、そうなんですかって、もう趣旨分かってないの。おかえりやって、あれ、なんて言うんだっけ、ただいま。かわいい。昨日さ、あいかさ、ねえねえ、昨日さ、あいかさ、公演の MC でさ、めっちゃ喋ってん、あなたのこと。なんて。アイカ、妹のためなら何でもできるって。あんたなんて初めて言われたの。じゃ、名前呼ばれへんから。妹のためなら何でもできるっていっぱい叫んだ。な、OK。 うん、名前言わんくて偉いね、だよね。うわ、マヒルンも、マヒルンも、クマヒルン、またありがとう。妹大好き。まいちゃんは、もう今まいちゃん
おらんから。もういくらでも言うけど、まいちゃん、まいちゃんはあいかないから、あいかはまいちゃんないかやから、お首が出ちゃう。まいちゃんはツンデレだから否定しちゃうんだよ。むちゃくせでは、まいちゃんに言わせてた、うん、まいびから見たみおちはどんな印象？なんかずっと頑張ってるなって感じ。なんかずっと頑張ってるなっていう、めっちゃいい意味でね、いい意味で、本当になんか、なんていうんやろ、相談、いろいろ相談してくれるし、唯一8期生の中でご飯行った子なんですけど、みおちは。いろいろ相談してくれるし、できないというか、ダンスとかもいろいろ苦手なりに頑張ってて、偉いなって思う。あとピアノ弾けるのすごい、キーボードか弾けるのすごい、アイピは何か楽器できる？せやな、リコーダー昔あれ弾けた、リコーダーで小4の時にコナン、てててて、あ、これちゃう、これ情熱大陸、てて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 てみたいなやつ、あ、でもあれも弾けた、てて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 てもなんか、なんか習った学校で、コナンも学校で習った、バレリーナだったの、バレーできないか、リコーダーで情熱大陸めっちゃ難かった。でもまだ覚えてんで。ララ、レミファ、ミファ、タタタタタ、ラシラ、ドシレ、ドシラシラシラソラファソラみたいな。いける、できる気がするまだ。いつ習ったんやっけな、小学校で習った。メイピちゃんの配信のテンポ感、この時間にちょうど心地よい。本当に？ただダラダラしてる女のただの配信です。絶対音感ない。ママがある、ママあるけど愛かない。
は音楽関係とかなんかやってらしたっけ。え、やってたっけ。何もしてないよな。何もしてないよな。音楽関係。名前言いかけた。最初の文字の、うん、ローマ字まで出た。ローマ字は出てた。音楽って何？なんか音楽関係みたいな。何もしてないよな。どういうこと？え、親。親。うん。え？絶対音感はあるけど。え、無視しないで。え、なんか音楽関係の仕事別にしてないよ。仕事？うん。してない。やんない、聞いたことない。パパはギターとかしてそう。持ってもない。公演は2回見たけど話から緊張するな。緊張しないでよ。来てよ、会いに来てくれな。泣く。どうする、愛か。泣くで責任取れるんか。バイオリンしてそう。でもまあなんかいろいろ習い事してたな昔。待って待って、どんなイメージなん。ママはイタリアでオペラしてそう。あ、まあピアノ昔してたな。もう弾かれへんって言ってたけど。はじめまして、失礼します。すいません、はじめましてがこんな体勢で。はじめまして、 NMB48 のさつきあいかです。こんな大変でこちらこそ失礼いたします。 妹ちゃんは何が得意なのかな。ゲーム得意じゃない。あのジャンルを絞ってくれないと答えられない。やって。ママは15時にしっかり紅茶立ててそう。でも今日え、立ててるよ。いつももらう。いつももらうって。ママよく紅茶飲むよな。得意な科目は？生物と科学。やばくない？でも嫌い。嫌いやって。得意やけど。得意やけど嫌いやって。そう。その紅茶でお手製のケーキ食べてそう。でもお菓子作りはよくしてる。お姉さんの直してほしいところは？え、前言わんかった。うん、言った。寝起きが悪い。妹ちゃんのおすすめのスタバは？カスタムってこと？うん。前言わんかったっけ？めっちゃ前やん。愛香が答えといて。覚えてないって。ね。なんかめっちゃカスタムしてくるんよ。愛香のお金で。ブルベに変更はしてないよ。こないだはな。ブルベに変、あ、おすすめは抹茶クリームフラペチーノ、バニラクリームフラペチーノでもいいけど。やって。で、あのブレベに変更して、ホワイトモカシロップに変更して、シロップとパウダーとクリームを多めにしてもらって、で蜂蜜を上からたくさんかけてもらう。でブラウンシュガーはまあ自分でかけたらいいと思う。やって。めちゃくちゃ甘党の人がやるべき。
過去もう分かりませんもう覚えられへんやって外国語話してるって言われてるけどそう英語得意やからさもはや原型がカスタム呪文ですかあ、氷少なめ、あ、氷少なめって大変、大事だね相変わりカスタムするんですよ。想像の10倍長くて草。新作まだ飲んでないんよ。飲んだよ。飲んだ？うん。あ、言ってたな。まだ飲んでないか。早く飲まないと。そう、フラペチーノをフラペにできるらしい。対応する店員が神、それな。相手が仕込んだ、相手何も仕込んでない。勝手にこうなってた。いや、多分な、愛花の方がスタバ飲んでるけど、カスタムは妹の方がしてる。新作カシス抜きがいいって店員さんが言ってた。マジで前カシス好きやねん。スタバでコメントとか絵描いてもらったことある？あるよ。あ、カシス強めでマロン弱いんや。そうなんや。カシス好きなんだけどマロン弱いのやだな。ドリップかカフェミストしか飲まへん。なんか無理やねんな。コーヒー飲まれへんねん。カシス美味しそう。カシオレが好きで、あいか。カシオレが好きだから。スタバのフードはね、たまに食べる。クリームフラペチーノ。あと最近さ、フラペチーノがしんどくなっちゃって、ずっとティー。そう、ノンアルのね、ノンアルのね。アルコールはめっちゃ弱くて。二十歳なってるよ。4月に二十歳なって。でもアルコール弱くてあんまり飲めん。そう、スラペチーノがさ、しんどくなってきちゃったんだよ最近。もうずっとブラックティー最近は。二十歳なの？かっけーって。何もかっこよくないでしょ。飲んだことはあるよ。初めてはほろ酔いのほろ酔いのカシオレ。でもそれでもすぐ熱くなって頭痛くなっちゃった。最初やったからっていうのもあるかもしれんけど。わかる。ブラックティー、ホワイトモカシロップ追加してキャラメルソース多めにしてブレベミルクに変更。ブレベミルク追加してる。ホロ酔いのメロンソーダが美味しい。そうなんや。飲んだことない。え、そう、 3% でしんどかった。20歳ってことは20歳ってこと？何を言ってるの？ブレベミルクって普通のミルクと違うん？なんか濃厚らしい。知らんけど。
あのね、うん、説明が入ります。普通のやつはミルクと生クリームが5対5なんだけど、うん、ブレベはね生クリームが10になるよ多分。へえー、そんな感じ。そうなんや。やって。アイカめっちゃお酒飲んでそう。マジで飲まん。あ、二十歳って呼んであげるべきだったんですね。前撮りしてない。妹が詳しかった。かっこ我慢できず。あのね、しのちゃんめっちゃ可愛いって、ありがとう。妹ちゃん声がめっちゃ愛か。マジ？もう似てるってよく言われる。でも愛かたち似てる自覚ないよなあんまり。うん、ないね。妹ちゃんとよく出かけるの？よく出かける。最近では出かけてない。でも出かけする。目元似てるのはわかる。4歳差です。今高校1年生。終わろうかな、そろそろ。もう49分やし。ランキングを読んで終わろうかしら、そのうち。深夜のインライ、あ、ナングラのツイートハッシュタグ忘れてるで。めちゃくちゃ大事じゃん。教えてくれてありがとう。ツイートし直します。した。話し会よろしくお願いします。会いに来てください。さっきインスタも投稿したからコメントしてね。ツイートし直せよ。早い。もう秒速でツイートした。見て、あ、ちょっとなんかいろいろ映っちゃうわ。反射でやめとこ。ゆずかれさんです。ここだけなら大丈夫かな。ゆずかれいさんです。じゃあちょっとランキングを読みますね。また宝塚のお話もめっちゃするつ、めちゃくちゃする配信もすると思います。じゃあランキングを読みます。あ、聞いた。13位ななこちゃん、ありがとうございます。12位チョコナさん、お、初見の方かもしや、ありがとうございます。チョコナさん。11位ルカちゃん、ありがとうございます。10位あゆむくん、あゆむくんありがとうございます。この間も公演来てくれた。9位ファンダイブトラベルさん、お、読めた。ファンダイブトラベルさん、ありがとうございます。8位みのりちゃん、ありがとうございます。7位アバエピさん、お久しぶりです。アバエピさん、ありがとうございます。
6位マヒロン、マヒロンありがとうございます。5位みんなの白米さん、ありがとうございます。声もよく来てくださる、ありがとうございます。4位しのちゃん、しのちゃんありがとう。3位がほっかんさん、ほっかんさんありがとうございます。2位ゆかまなぶさん、ありがとうございます。そして1位がセブンオブナインさん、ありがとうございます。皆様ありがとうございました。へい、ありがとうございます。じゃあそろそろ終わろうと思います。インスタもコメントしてね。じゃあ終わりますね。ありがとうございました。待ってね、切れるのに時間かかるんだ。終了にとても時間がかかる。切れないんだけど。